帝国と呼ばれた頃、人々は未来家内の海原に祈りを捧げ、雄大なるおもろを歌い上げた。大いなる海は出会いを結ぶ橋となり、天に群がる星々は心に安らぎとロマンを与えた。この宝来島とも歌われた琉球の先人らは、万国神領の心意気で世界を駆け巡り、そして他国の人々に感謝の気持ちを迎え示す芸音の言葉を生み表し、後世に伝えたのである。
Thank you.